はい、では次は、はい、たくさん歌った曲です。そうなんですよ、オーディションでこれを歌って、その後にタマさんの2人が出てきて司会やってて、で、じゃあドリステに入りたいあなた自己 PR してくださいみたいな感じで言われた時にクレヨンしんちゃんのモノマネをしたんですよ。そう、もうやっ、もう
え、え、本当に、うん、嘘やば聞いてんだ。え、できるかなマイクなしでもいいかな。じゃあ、給付りお願いします、皆さんで、はい、あれじゃあ、クレヨンしんちゃんのモノマネまで3、2、1、9。おーい、おい、おら、ロアラしんのすけだぞ。おお。勝ってしまった。普通に大丈夫、衰えてない。よかった。もっと、うん、ちょっとね、ロアラ今日ちょっとどうぞ勝っちゃったけど、よかった。すっごい汗かいた今のでいや、ありがとう。でも懐かしいですよね、本当に。いや、あれからね、本当あんまり言うと急にされたくないんで言わないんですけれども、いろいろなんか家でモノマネとかやってるんですよ。そうそう、だからね、ちょっとね、まあまた機会があれば見せてあげます機会があれば楽しみ。まあそんな感じでですね、ですね、もうね、ほんと時間あっという間だ。えあっという間なんですよ、時間が。まだ7時半何時ぐらいまでやるはい、ということなので、もうちょっとね、だいぶもうずらっと歌っちゃったんですけれども、じゃあここで告知をさせてください。ですね、あ、いいですよ、水分補給などしてもらって、水分補給しながら聞いてやってください、はい、皆さんに向けて言うのでね、はい、12月の12日にですね、駅前イオン3階ベックスさんの方でですね、ダンサーズビートをやります。ダンス、まあ、みんな知ってるか、みんな知ってますよね、ダンスオンリーイベントでございます。はい、なんとね、今回アスカさんがちょこっと出るっていうね、アスカさんアスカさんといえばなんかミュージックモンスターって感じで、歌なイメージなんですけれどもね、全然踊れるので彼女も、はい、踊るらしいです来てやってください。あとですね、12日のダンサーズビートが終わった次の日、13日にですね、ここドリームステージバス、ハニーブランチ鳥取でですね、ここのドリームステージバスさんでですね、ドリーム、全然ですね、忘年会をやるらしく、はい、え、何はい、やるらしく、テマさんとか、アイリちゃんとか、ね、参加するやつです。私も出ますので、ぜひ来てください。あと、12月の26日に、ミュージックモンスターに出ます。26日です。ですね、ミュージックモンスターがですね、今回、ちょっと尺がすっげー長いちょっとすっげー長い感じなんですよ。25分、もっとかもしれな いや、それもですね、それもですね、私一人ではなくて、今日ね、後ろにも来てる可愛い可愛いマシちゃんが、マシちゃんも一緒に、はい、エル巻きで一緒に出ますので、はい、ユニット名、マシの、え、なんだろうはい、なのでマシちゃんのソロもあるし、私のソロもあるし、二人で、コラボもありますので、ぜひぜひ予約の方がですね、していただけると嬉しいんですけれども、最近結構なんか好評な生写真をね、予約特典につけてるんですよ。ちょっとね、ほんと割とあれいいねみたいな声をもらってます。はい、ちょっと気になる方、ぜひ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 、ちょっとね、売らないので、その生写真で売ってるやつとは全く違うやつなんで、服とか被ってたりはするんですけど、またちょっとスペシャルなショットだったりいろいろありますので、はい、予約してやってください。お願いします。はい、以上です。ありがとう、はい、ということなので、最後の曲です。